はい、ありがとうございました。ありがとうございました。いや、最後までニヤニヤしてしまいました。はい、ほのぼのして愛情にあふれていましたね。いやーって、ゆかりさんなんかオーラがすごいですけど、大丈夫ですか？ちょっと本人的には、まあね、しかしながらしっかりとした笑いを取りました。ヤクモチェン、はい、いかがですか？うん、後半のあれネタですよ皆さん。でしょうね。ゆかり様もね、ネタですから。ラン様言ってたじゃないですか、いつも。あ、違うのよチェンね、冗談だったのよ。そうなんですか？みんのすけさん、いいから進めてください。はい、わかりました。さあ、それでは審査員の皆さん、点数をお願いいたします。はい、ジャッジ。さあ、ヤクモチェンの漫才、はい、点数の方はどうなるんでしょうか。出ました、98点100点99点30点、プラスアルファ、合計点は327点、プラスアルファです。はい、暫定点数ではヤクモチェンが1位ですが、笑い渦めのみことさんの点数次第では分かりません。はい、逆かもしれませんからね。さあ、では聞いてみましょうか、笑い渦めのみことさん。はい、愛情たっぷりの親子漫才。はい。いやー、最高。最高ですか？最高につまんない。え、燃え殺すという意味では確かに満点を差し上げていいですが、笑えるか漫才かと言われれば辞典になってしまいますわ。あの、みことさん、笑顔で人を殺せるタイプですか？なんで知ってるんです？マジだった。いやいや、冗談ですわ。冗談。落ちているお笑いは拾っておかないとね。ごちそうさまでした。さすがですね、この人は。さあ、ゆかりさんの様子が気になります。ヤクモゆかりさん、ゆかりさん、はいはい、100点ですけども。我ながらよくプログラムが走ったと思います。あ、やっぱりネタでしたか。ラン、はい、よかったよ、狙い通り。あ、はい、ありがとうございます。まあ私の目はごまかせないよ。気持ちはわかるけど嘘はいけない。あなたが普段式にどう思われているか、これでわかったでしょ。事実よ。それともう一つ、その猫ちゃんには才能がある。あなたの日頃の行いが彼女の成長を阻害しているわ。心を入れ替えなさい。あなたが変われば彼女たちはより輝きます。まあ変わればですがね。さあ、ちょっと空気がね。このまま月面戦争勃発ですか？いや、どうでしょうか、わかりませんけども。ではじゃあ、この方にも聞いてみましょう。リリー・ホワイトさん。リリー・ホワイトさん、出た。多いぞ、これは死因が出る。ザ・ファイト。あ、あれ、サクヤさん、時を止めて。思った以上に弾幕が多くて、全部回収するのに苦労しました。そうでしたか。どれぐらい止まっていましたか？丸1日ですね。そんなに？リリーはよっぽど楽しかったんでしょう。大変な爆笑弾幕でした。弾幕じゃなくて口でね、口で笑いましょう。はい、では進めますか。はい、ヤクモチェンでした。ありがとうございました。では次のコンビに行きましょう。続いてのコンビはこの方たちです。どうぞ。